皆さんこんばんは、ゲーハイクスです。今日は3月18日の金曜日、成増駅にありますエクサに来てます。普段より1週間早いです。普段だったら来週なんですけどね、いろいろ来週の土曜日が26日ってことで、いろいろな諸事情がありつつ1週間早まりました。なのでこの18日っていう中旬ですね、中旬にやるのは1回ぐらいしかやったことないんじゃないかな。久々です。変わんないです。来る日が違うだけで、多分このエクサは変わんないことでしょう。とりあえずこの夜なんでね、閉店チェックという形で、明日の朝の抽選からの実践収録に向けての下見という形で今日も見ていきたいと思います。それでパラッと見でまどかがドンと出てました。さすがです。信頼とかも入ったんでね、その辺からいろいろ見ていきたいと思います。早速ですけど行ってみましょう。では閉店チェック、まずはいつも通り寝台のポスターからですね。2週間前1週間前に入りました。パチスロ十字架と鉄拳3のエンジェルバージョン、両方 AT 機なんでそこまで私は興味ないんですけど、ゴスロに忍者ガイデンさんが行ってしまったと。忍者ガイデンがゴスロに行ったことによって、そこに十字架が入ってもう2列萌えコーナーになってますね。で中に入って、いつものポスターが出てるの。あとはまどかの角台がね、1234567箱で、隣も2箱あって、まどかが結構出てました。まどかもね現代されたんですけど、そこは気にせず皆さん売ってるってとこですかね。ちょっと空き台が見えちゃってますけども、ここに窓マギ、ガルパン、そして寝台の十字架、戦国乙女、マジハロと全部が萌えって感じです。あと偽物が別個にあるんですけどね、ここは変わらずです。絆と強敵、この時間だと別積みっていうのがなかったんですけど、エクサだとしたらこの3箱っていうのも少ないレベルですよね。もうちょっとあってもおかしくなかったんじゃないかなっていうのが前日ですけど、こういう時って必ず次の日が出てるんで、次の日もしっかり出てましたと。あとは凱旋4箱、凱旋とハーネスはね、僕が行く20時過ぎだともう流されてたりするんですよね。この日も8000枚とか9000枚のが流されてるデータがあったりして、一撃取ったら買えるでしょう。万枚やら2万枚やらそういうのだったらね、途中で終わらず出てるはずですからね。でこの人のも当たるのかなーって見てたんですが、残念ながらこれです。8907枚ズドンと出てもお帰りになってるというとこですな。満足して帰ったのか、過去最大の1万8000枚の半分だから不満だったのか分かりませんが、十分でしょう。で寝台の鉄拳、上見るとね9831枚で出てるんで、もうすでに2週間で万枚近いのが出てると。で偽物があったり、これがまた万枚出ない機種だからね、このエクサではあんま人気ないと思いきや意外とお客さんが去ってると。この5台のコーナーはずーっと残るんじゃないかなと。8962枚が1ヶ月経っての最高。場所が変わってないんで、もう純粋に導入されてからずーっと売ってる中での8962枚。やっぱ A プラス LT じゃ万枚難しいですね。一緒にマジャハロ5も万枚いってない。僕的には万枚いかないからこそエクサでいつでも打てるっていう形でありがたいことなんですけど、物足りない感がありますよね、このエクサで打ってる人からしてみたら。これがバラエティで3本もありまして、その前の地獄少女は結
構防衛してたんですけどね、先月ぐらいからバラエティに行っちゃったってところです。3台ずーっとキープしてたんですが、でジャグラーとやっぱりこの時間になるとお客さんつきますね。 A タイプ20時過ぎたら取りきれないことを考えちゃいますからね。でこれが27の27でおっていう形のデータ、合成確率も113分の1なんで間違いないんじゃないのってとこですな。でゴースロもね、朝から打つ人いたりして、ちゃんとお客さんが座ってるって形でまどかが増えましたね、だいぶ。で増えたまどかは大体出てるっていうようわからんす。で機種一覧はあんま変わってないですね。もうデカデカと画像が出てるレンチは変わらず、忍者回転さんさようなら、もうそこはしょうがないです。もう入った当時にすぐ分かります。配置表の方にやってまいりました。寝台で入ったのが壁際に鉄拳サードエンジェルバージョン3台、そしてもう萌えコーナーと言っていいところに入りました十字架3、忍者外伝を追い出しての十字架3です。マジハロ、十字架、戦国、マドカマギカのガルパンと完全萌えコーナーです。偽物語が離れてるのがちょっと残念なところです。ハーデス凱旋とも絆はもう防衛ですね。肛門茶守き長いで鉄拳サードが入ったことによってこれ何やったか忘れました。オキドキトロピカルじゃなくて偽物語に行くの。偽物語花火、花火は興味ないです。 A タイプに僕はあまり興味がありません。これでね、絆と強敵に皆さん言ってくれるんで、マジカルハロウィン5と偽物語は結構抽選遅くても打てるっていうとこなんで、僕にとってはかなりありがたいと。皆さん万枚狙える AT 機にこぞって言ってくれるんでね、ありがたいところです。ここもこの2列打てればちょうどいいですよね、僕の中では。もうここさえ1台でも空いてれば十分っていう感じです。閉店塾終了しました。そうですね、普段に比べるとなんか少ない気もしなくもないですね。ちょっとね、明日からの3連休ですからね、3連休前なんで、次の3連休でダンと出すのかなと思うしかないです。マドカで7、8箱あったのかな、あれでやめられちゃってましたけど、ハーデスで8900枚、あとは3、4箱、3、4箱あれば十分じゃ十分なんだけど、エクサってことを考えると、まだまだ出してもいいはずでしょうってとこですね。辛口ですけど、エクサだったら辛口にならないと思います。こんなもんじゃないはず。寝台入りましたね。十字架と鉄拳サード、十字架が忍者と入れ替わって、あそこの列がガルパンとマドカ、そして窓マギ、十字架、乙女でもう萌えコーナーになりました。萌え列、あそこだけで僕は1日入れるはずです。十字架 AT なんであんま打たないと思いますけど、鉄拳もね、どうなんでしょうね、わかんないです。まだ何も調べてないです。なので僕が言えるのは偽物語とマジハロー5です。先月この2機種が入ってくれたおかげで、僕は堂々と A プラス ART を打てる季節になってます。いいですね、こういう寝台がいっぱい入ってくれるとね、皆さんが AT 機に流れ、その隙間に僕が行くみたいな、バラエティとかのね A プラス ART 打つじゃなくて、ちゃんと寝台としてちゃんと4、5台ちゃんとあっての実践の方がやっぱ絵的にいいですからね。ありがたい季節です。このまま窓マギじゃねえや窓マギは全然 ART 機でいい台です。僕も好きです。マジハロー5、4台、偽物語5台、これがねそのまま残ってくれてる時期にしっかり打っていきたいなと。
まあ抽選しないですけどね、明日のポチッとなの映像で何番引いてるか。このエクサの場合だと皆さんバジとマドカとね北斗とかに行ってくれるから2、30番でも全然座れる、50番でももしかしたら座れるかもしれない。その辺の安心感はあります。だけどいい番号引いてすんなり座りたいですね。次は偽物ですか。窓マギじゃねえ、マジハロはもう打ったんで偽物目標です。明日のポチッとの次第です。今日の分も出るんじゃないですかね。明日からそれを期待して明日の実戦に挑もうと思います。あとは明日の番号次第。以上、気配育成者あんま閉店チェックのこと言えません。今日は終了。毎度しかも銀だ。